日常演舞の食歌日記にようこそ。さて本日の演目はこちら。それでは演舞開演。セブンイレブンのパウチサラダ6種とジャークチキンサンド、そしてあんドーナツを食べたいと思います。このあんドーナツ、以前私の動画にコメントをしてくださってる方がいて、美味しいんですよねって言ってて、私も気になったので食べてみることにしました。ですが、まずは野菜から。大事ですよね。こちらのごぼうサラダからいただきたいと思います。はい、中はマヨネーズのサラダがたっぷり入ってますね。これはマヨネーズが強そうだ。ではいただきます。あ、もうサラダは一気に食べますね。ちょっと種類が一つ一つ紹介するとあまりに多いので。それではごぼうはシャキシャキしていて、これぞ食べているといった思いが伝わってきますね。まあ、ポテジャガイモもかぼちゃもホクホクでと思ってたらちょっとやばいの来た。気を取り直して、マカロニはしっかりとプルンとしていて、そこに卵が濃く入るとさらにコクを感じられて美味しいですね。こういうの本当に好きです。チャンネル登録よろしくお願いします。サラダを食べ終えたところで、次はこちらのジャークチキンサンド。ジャークってどういう意味なんだろう。なんか辛い調味料みたいな意味になった。なんか日本語に訳すとちょっと嫌なイメージになるんですが、中にはチキンがたっぷりと、あ、こっちから見えない、はい、挟まれています。これは食べ応えありそうですね。それではいただきます。そしてラストはあんドーナツ。どんな中身なのかな。ちょっと手がぬるっとして出しにくい。まあそれはきちんと拭かなかった自分のミスなのです。中のあんこは、まあ大きさに相応ですね。ではいただきます。ジャークチキンサンドはお肉がしっかり感じられますし、あんドーナツもさっぱりとしたあんこの甘さが口の中に広がってきます。こういうのって本当に大好きですね。セブンイレブンはあまり行く機会がないのですが、その分こうした一回一回の出会いを楽しんでいきたいです。今回はありがとうございました。最初に食べたごぼうサラダは、ごぼうのシャキシャキとした食感が口の中でコリコリと弾けてきて、美味しくいただくことができました。結構歯ごたえもありましたね。で、続いてのどれだっけ、これだこれだ、北海道男爵芋のポテトサラダは、じゃがいもがホクホクしていて、その甘さ、食感が口の中に広がってきてました。じゃがいも甘いっていうのはちょっとおかしかったか。ですが、こちらその仲間のベーコンポテトサラダ、中にマヨネーズが入っていて、ピリッと結構刺激があってよかったです。マヨネーズがあなたがお好きなのであればいいですけど、私のように苦手な方はあーってなってしまいますね。続いてのこのかぼちゃサラダを食べてる時に見たんですが、これ切り口が2箇所に入ってるんですね。見えづらいですけど、こことこの上の方と袋の真ん中の方、真ん中の方は寄せて、あるいは上の方を食べたらこちらを上げて食べやすくしてくれているということなんでしょう。で、食べやすくなったかぼちゃは甘くて口の中に広がくほくと広がってきて美味しかったです。そしてこちらのマカロニサラダ、マカロニがむにゅっとしていて、今噛んだ瞬間にさっぱりとした味わいが広がってきました。それを周りのハムなどがうまく補填しているような、そんな気がします。そこに卵が入ると卵のコクがプラスされて、さらに美味しくなりましたね。サラダの中だとこちらのマカロニサラダと先ほどのかぼちゃサラダがおすすめです。どちらもこの代表として4点とさせていただきます。そしてこのジャークチキンサンドは結構お肉がむしわ硬く厚めで食べ応えがあり、パンも硬くて満足感を得ることができました。さらにあんドーナツはしっとりとした生地の中からさっぱりとした甘さのあんこが程よく広がってきました。最初少ないかなと思ったんですけど、そんなことなかったですね。ではこのジャークチキンサンドとあんドーナツはどちらも5点とさせていただきます。今回のセブン商品は美味しかったですね。次は何を食べようかな。それでは新年の柱となるか、この家に、いや、人柱を立てちゃダメでしょ、家で。
ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると、そしてよろしければ他の動画も見ていただけると、動画を拡散していただけると嬉しいです。演舞終演。本日の演目はお楽しみいただけましたか？チャンネル登録、コメント、高評価していただけますと嬉しいです。ではまた明日の演目でお会いしましょう。それではさようなら。